ある金曜の夜のことだったんですけど、仕事が終わった後、ラーメンでも食べたいなーなんて思いまして、どうせならちょっと遠くのラーメン屋さんに行こうかというわけで車に車乗っに乗ったわたわけけでです。す。ダミーに住所入れて、さあ出発と。しばらく走ってますと、なんか妙に救急車とすれ違うんですよ。まあ金曜日の夜だし、飲み過ぎたやつ多いのかなと。それにしては数が多い。そうこうしてるうちに、今度はナビがこんなことを言うわけです。この先、事故多発地点です。他の車や歩行者に注意してください。まあナビってこういう機能あるんで、時々だったら全然気にするほどのことでもないんですけど、これも妙に数が多い。本当、交差点に差し掛かるたびに、このこ先、の先事事故故多多発発地地点点です。この先、この先先事事故故多多発発地地点点でです。す。しかも結構走ってましたから、周りって田舎道で車とかほとんどいないんですよ。さすがに僕も焦りましたね。なんだかなん怖だいか怖いななぁ、やばいやばなぁいと。なでも目的地まであと少しだったんで、そんなことをまあ考えながらも車を走らせてますと、ようやく目的地に到着しましたってナビが言うんです。と思いました。だってここラーメン屋さんの看板どころか周りに何もないんです何もないんよ。ですよ。おかしいなぁ、何なんだろうなぁって、ふっと横を見ると、そこ移転してたんですよ。